これなんかいいんじゃないですかね。坂清水って現地で見ると傘白いんですけどね、持って帰ると傘が、まあ、水につけるとなんですかね、黒くなりますよね。これもまあまあかな。まあでも状態が良くないですね。すげーいっぱいあるんで、これもいただいていきましょう。お釈迦様出すぎ、見たことないぐらい出てますね。円形型ススケッティ、変な形してるけど状態は悪くないですね。というわけで皆さんこんばんは、セルヴ SR です。今日この森の名前をつけました。お釈迦様の森、まあ、お見せした通り釈迦しめじがたくさん出る、そういう森ですね。今日はまあ単発休み前、山の日の前っていうことで、まあ、結構気合い入れてね、ナイトキノコやろうと思ってきたんですけど、まあ1箇所目2箇所目か1、2と、まあ全然空振りでですね。まあ、井口はちょっともう収まっちゃってる感じしますね。赤山ドリームの波が結構全道的に来まして、で、山鳥竹系も、まあちらほらと来たんですけど、なんか収まっちゃってますね。秋の入り口でまた来るかどうかっていうとこですかね。これで多分20株目ぐらいですね。なんかこうやってね、調子の悪いやつが絶対含まれてるんですよね。どういうことなんだろう、これは。貴重なススケッティ。残地します。デカススケッティいました。見逃してましたね。超老金です。なかなかですね。日付が変わりまして、金ちゃんの白樺の森に来ております。で、今日はですね、例のあの前回釈迦しめじで見づらい映像をお届けしたマクロレンズを静止画用として、このなんていうんですかね、ちっこいバッグに入れてきました。本来あのここにあのレンズポシェットをつけてこようかなと思ったんですけど、このベルトに。やっぱね、すごい邪魔くさいんで、まあ、これはこれで邪魔くさいんですけど、ちょっとこれで運用してみようと思います。クロハツとか
それ系のデカ系のベニタケが終焉を迎えた跡が結構いっぱいありますね。最初に老菌が出て以来金ちゃんいないですね。ベニタケすらあんな感じで卵タケもなくてですね、まあ私がよく行くエリアはキノコ小康状態って感じですね。で私後半の夏休みがお盆と重なっちゃってですね、いつだったっけ、まあ今日単発なんですけど山の日 で明日仕事したらどうだったっけ、5連休なんですよね。そんなに申請してないんですけど、なんかくっつけてくれてですね、もう連休なんですけど、まあ台風とかでめちゃめちゃなんですよ、天気の予報が。で昨日の夜でっかい地震があったりとかですね、ちょっとやっぱ渓流はやばいっていうことで、で今日もまたキノコに来てると、そういう流れですね。おっと、これはサマツモドキかな。一瞬払い打ちかと思ってビビりましたね。早すぎるだろうと思って。アンパンエリア発見。ここ毎年出ますね。なんかこう謎の若干の森土みたいなところなんですけど、足辺に入口が毎年出るんですよね。ぐちゃぐちゃの老菌。はい、じゃあそこそこ綺麗なやつがいたんで、これを観察させていただきましょうか。すごい、この個体は塚がめっちゃ閉まってますね。ちょっと虫食われてますけど、ここも基本ベニタケのご遺体ばかりなんですけど、まともな菌がいましたね。今年はよく合うな。オニグチ系です。ナイスサイズ。いきなりすごい出ましたね。巨デカ。これコウタケじゃないですか。いや、ここ何を隠そうですね。去年探しに探し回ってようやく会えたコウタケのまさにその場所なんですよ。でもう私コウタケそんなに満足しちゃってね、取るつもりなかったんですけど、どういう状況になってるかなと思って来たらこれですよ。こんなの見たことない。多分これシシタケじゃないと思うんだけどな。一応このここ穴開いてるんで、ちょっと SNS とか見てると、全然ここ穴開いてないやつを、コウタケコウタケって言ってる人結構いるんですよね。でも個体によっては穴開かないやつもあるみたいな話もあって、どうなんですかね。すごいでかいっすよ、これ。マジで。なかなかないですよね、こんなでかさ。じゃあちょっとせっかくなんで香ってみましょうか。ああ、でも、いいね。いや、コウタケのちょっと鋭いような独特な匂いがちょっと発酵して、なんか酒につけたような感じでまろやかになってますね。こう食ったらうまかったりして。食わないけど。いやー、また出てきたよ。こっちはシシタケかな。同じぐらいでかいですね。
これはちょっと観察させていただこうかな。あーね、右側に腐ってるのがあるな。早めにいっぱい出たんだ、今年は。ぱっと見2株だけしか見えないですけどね。3株か。3株だったんですね。香りは？あ、最高。これ最高っす。これはでも残地ですね。いやー、ここもですね、森中探し回って去年結局でもあそこしか光沢いないんですよね。森の入り口なんですけど、デカポン発見。これも巻く絹笠竹ですね。なかなかの太さです。お隣にもうじき出てきそうな卵があります。またいましたね。こっちのがまだ生きてるというか、若干年が若い感じですね。これシデムシじゃないな。あまりよく見たことないキノコの虫が食ってますね。でやっぱり隣には卵がいると。弟がいます。同じ森でなるべく端っこの日当たりが良さそうなところをですね、ずっと探してきてるんですけど、やっぱ全然ないですね、こうだけ。これ私の感想としてはですね、あんまり広範囲に押し飛ばせないようなタイプのキノコなんじゃないかなっていう気がしてますね。はい、山、また一つ越えまして、お久しぶりの小さいカラマツの根生林に来てますけど、これ紛らしいですね。ここはさっきのコウタケの森と比べて乾いてますね。なんとか何にもない。見事なススケッティ。かわいいね。あ、でも、スカが壊れてた。期待を裏切らない森。ネオプルホックン。いやー、癒されますね。この色、ドローキンかな。残地ですね。傘も割れてふかふか、中もふかふかです。でっかいや、オニグチがいましたね。ダブルゴンタ発見。
お、ここにもあった。皆様、掛け声の用意はいいでしょうか。奥山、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 奥山。すごい一体がですね、謎のお酒みたいな香りがしてます。腐ってます。でか。ここ前に来たのどれぐらい前だったっけな、1週間ぐらいかな。知らないうちにこうやって生えて消えていくんですよね、ヒノコって。はい、標高を上げてですね、まあ火山エリアにちょっと来たんですけど、見た目はもう超原生林で生えてそうなんですけどね、全然ないですね。ドクツルタケですね。ひとかけ食っても死ぬやつです。さすがにこれは私は食いません。ドクツルタケの群れがいますね。これはミミブサタケじゃないですかね。春にもなんか似たやつ見ましたけど、こっちの方が完璧な感じですね。北海道にいないみたいな話聞いたんですけどね、勘違いかな。ちょっと引き続きあのマクロのレンズの練習を再開しちゃってまして、一部映像が乱れておりますが、ご了承ください。かっこいいですね。今ちょっとね、すごいこと起きましたね。触ってみたんですよ。そしたらね、下から星がパフーンって上がってきたんですよね。ほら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 、見ましたか。ほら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 、どういうメカニズムになってんだ。もう一回やってみますね。この辺をなんかいじくって、ほら、ちょっともうね、フォーカスがクソみたいになってますけど、固定にしますね。フォーカス、ほら、違う房から胞子が出てくるんですよね。下でつながってんのかな。面白いですね。別になんか動物に触られたから出す必要ってないじゃないですか。それとも動物にくっつくのかな。なことはないよね。でね、この裏がね、昆布みたいだって言いたかったんですよ。
また出るかな。もう店じまいか。何らかの巨デカボーイがいますね。また小金だろうな。はい、やっぱり小金山ドリームでしたね。トルネコの大冒険でいうところの腐ったパンですね。大してカロリーはないですけど、場合によっては腹を壊すと。はい、どうもお疲れ様です。というわけで、昨夜と今日と、まあ、山の日にふさわしいですね、キノコ祭りをやってきたんですけど、今日の分は何も持って帰ってこなかったです。まあそれはそれで非常に心晴れやかという感じなんですけど、今日はですね、まだ料理の部がございまして、昨日のシャカシメジすぐ使うとは思わなかったので、ちょっと冷凍しといたんですけど、まあ、ちょっとシメジ系冷凍するの初めてなんで、まあ、シメジも香りが良くなるのかというところをですね、確かめつつ、もう王道です、炊き込みご飯をやっていこうと思います。でもあの米はですね、昆布醤油と、まあ、酒みりん、ちょっと隠し味で鶏ふじも入れましてですね、まあ、この辺りでも浸しが済んでますので、あとはちょっと具を入れて早速炊いていこうと思います。タケノコ買うのはめちゃくちゃ珍しいことですね、個人的には。鹿児島県産だそうです。人参は半分でいいかな。ラーメン二郎みたいになってますね。ちょっとまだ凍ってんのかな。炭水化物ダイエットとか言ってる場合じゃないですから。さて、そろそろ火止めていいかな。じゃあ改めて8、改めてオープン。いいっすね。なんかだいたいこういうおこわ系ってびちゃびちゃになりやすいんですけど、それってあれですかね、やっぱり具の持ってる水分とか想定外に出ちゃうからなんですかね。これあれだな、冷凍詰める前にちょっとしばらく放置した方がいいですね。これは後回しにしましょう、この作業は。だいぶでも、言っても水分多かったですね。しゃあないっす。はい、じゃあ何はともあれ乾杯といきましょうか。山の日なんでね。これの前にですね、なんだっけ、札幌の、白いやつ、白と青のデザインのやつのゴールデンカムイのなんかコラボの缶があるじゃないですか、今あるんですよ。北海道限定なのかな。それを今日開ければよかったですね。今日も帰りスーパー寄ってきたんですけど、前買ったからいいやと思ってね。でなんか1種類しかないんですよ。何種類かあるみたいな噂があるんですけど、デザインが。乾杯です。うまい。じゃあこれをぼかした背景にしまして、早速いただきましょうか。なんかこうインスタント系でしめじの香り高いなんちゃらみたいなやつって、だいたいこれぐらいのしめじ入ってますよね。めっちゃちっこいやつ。まあそれはいいとして、ちょっとでかいのは見当たらないですけど、まあいいや。いただきます。じゃあまずしめじだけいきますね。いただきます。まあ、ごうことなきしめじです。もう一口。うん、特に冷凍して歯ごたえが悪くなっているとか、変な味になっているってことは一切なさそうですね。
まあ、むしろちょっとシャキシャキのツカがしっかりしてる感じが若干いい意味で崩れてるようなそんな感じがしますね。じゃ全体いただきます。うまそう。ああうまうまい。やばいうまい。多分このうまさですね。ちょっとね食ったことないレベルのうまさです。まあ、もちろんシャカシメジ取ったばっかで、で冷凍処理もしたとかそういうのももちろんいいと思うんですけど、あのねさっきちょっとお見せした隠し味の鶏藤をあれがですねすごいよく最後にあれが調和して最終的な調味をしたって感じですかね。正直今まで鶏藤をって期待値が高すぎるせいでなんかちょっと肩透かしを食ったっていうかですねいまいち効果がわからないっていう感じがしたんですよ。でまだそれって私の中でもまだ続いていて、でも今日これに思いつけて入れようと思ってパチッと蓋開けたらですね、あそうだ鶏藤をってこういう感じなんだよねっていうのがなんかだんだん定着した感があって、思いつきでカチャッて開けてブッてこう香りが来たらこれだよこれっていう感じにしたんですよ。これで最終的に調和したいんだよっていうふうに思ったらまっさにその味になってますね。まだ本当強いて言えばちょっと水が多かったっていうこと、それがちょっとマイナスですけど、味やばいっすね。なんだろう、新次元のしめじおこわって感じですね。ちょっとこれね食ったことないです本当に。なんだろう、本当にすごいっすよ。やばい。本当はですね、あの同時に取ってきたススケッティも入れようかなと思ったんですけど、これススケッティ入れてもよかったですね。なんかそういうね、和でも洋でもないようなそういうなんか和洋折衷みたいな味の新次元に片足突っ込んでる感じがしてめちゃくちゃうまいっす。はい、じゃあ今回は以上です。ありがとうございました。